どうぞ皆さん大きな拍手でお迎えください。メイズランナー2砂漠の迷宮ジャパンプレミアのスペシャルゲストはタレント小野ののかさん、そしてお笑い芸人の小島よしおさん、元柔道世界チャンピオン篠原慎一さんです。どうぞ大きな拍手でお迎えください。どうぞお進みください。改めて大きな拍手をお願いいたします。よろしくお願いします。本日はメイズランナー2砂漠の迷宮ジャパンプレミアにようこそお越しくださいました。この雰囲気小野さんいかがですか？いやすごい思ってた以上にお客さんがいて盛り上がっててびっくりしました、ねはい、あれ小島さん、はい、もう今なんか大きく深呼吸をして、はい、あいやだから次コメントを言う番だなと思ってあそうですね、そうですね、レッドカーペットに登場って今まで結構そういう、そのレッドカーペットの上でネタをするって番組がありまして、あ、はい、いやあれみたいに別に急に移動していかないんですよ、これ、これもいつ移動するのかないや、ないです、ないです、ないですこれ移動しないパターンですか？今の動きもいかがですか？いや、最高ですね、もうちょっと、ありがとうございますドッキリなんじゃないかと思うぐらいすごいこの豪華な、そうですよ、だから来る車もリムジンでしたからね、そうですよね、中すごかったですね、中すごかった、はい、本当ですか？3人で記念撮影しゃべったもん、ハリウッド超大作のプレミアですからね、はい、篠原さんいかがですか？はい、自分はこのレッドカーペットにふさわしい人物だと自分で思ってますし、はい、大体がね、大体が、はい、はいはい、そんな感じですよ。ただもうね、ののかちゃんも小島さんもね、リムジン乗った瞬間に、あ、すごいすごいってね、もうはしゃぎするんですよ。おのぼりさんのね。はい、いや、一番はしゃぎする。そうだ、写真撮ろうって言い出したの、篠原さん。篠原さんですか？スタッフさん捕まえて、ちょっとカメラ持ってるとか言って。俺たち持ってないから写真撮ってって言ってましたから、ね。リムジン初めて乗りましたから。さすがだという感じです、今日はね。で、また、はい。で、今日はですね、そのメイズランナーイメージ社のミリタリードレスコードで皆さんお越しいただいたんですが、小野さん、今日のファッションのポイントを教えてください。そうですね、下、カーキでミリタリーっぽくして、でもなんか一応レッドカーペットも歩くっていうので、ちょっと意外とここら辺にキラキラをつけてみました。はい。そして、はい。履いてますね、ズボンを今日は。安心してください。履いてます。そして、後輩のギャグを恥ずかしげもなくパクってきますね、これ。なんかそういうセリフあるんですか？日本語として普通に言っただけです。履いてますね。似合ってますね、やっぱね、このミリタリー。ありがとうございます。でもやっぱり上は、私もちょっとこの筋肉というファッションを、はいはいはい、出させていただきました。身まといっていうね、はい、筋肉といえば、すごい篠原さん、はい、いや、すごいですね、やっぱね、改めて見ると。まあ、すごいですね、ファッションの話ですよね。上がやっぱりね、フォーマルであり、下はミリタリーでありという。はい、レッドカーペット歩くっていうのであれば、はい、まあ、やっぱり清掃だろうと、うん。やっぱりね、タキシード。うん、ただまあ今回ね、このメイズランナー2ということで、はい、砂漠の宮殿ということで、あ、迷宮ということで、迷宮と、はい、ちょっと宮殿じゃなくて、迷宮ね、迷宮、ね、迷宮、ね、迷宮、ちょっと合わせて、ちょっとね、迷彩を取り合わせて、こうまあこう大体自分普段こんな感じのファッションですけどね。嘘つけ。大体見たことないですよ。嘘つけ。大体こんな感じですよ。いつも大体柔道着着てますから。でもなんかさっきから皆さん目の前に見えるレッドカーペット少し気になってる様子ちらちら見てますけど、小野さん、まあ、どうしました？なんかちょっと様子が僕なんか普通こう平らなのになんかモコモコしてるなって、うん、っ先のやつなんてだいぶモコモコしてるねあれでカーペットって呼べるのかっていう本当ですよね、ずっと気になってるんですけど、うん、何ですか？気になりますよね、はい、そうなんです、本日はジャパンプレミアのレッドカーペットといえども、はい、単なるレッドカーペットではございません。え、こちらをご覧ください、どうぞ。なんだなんだ、何これ、出たよ、メイズランナーは出たよ、うわぁ、嘘だろ、嘘、三輪車とか出たよって、出たよ、何あのぶら下がってる、こんにゃく何あれ。メイズランナーはサバイバルがテーマということで、本日は世界初のサバイバルレッドカーペットを特別にご用意いたしました。皆さん、ミリタリードレスコードでお越しくださいって言われた瞬間からおかしいと思わなかったですか？いやいや、そんな別にだったね。だってこれ映画に合わせたっていうイメージで来てるから、普通女性の方はもっとなんかこう、はい、ね、ドレスでさーってくるのがレッドカーペット。私も思ったんですよ、なんかいつもスカートなん
ですけど、今日はなんか珍しくちょっとズボンなので、はいはい、何か変だな。野中ちゃんも言われてた。俺今日会った時に、はい、いつもより地味やなと思った。そうですよね。一応ここでなんとかキラキラしてきたんですけど。でしょ。タンクトップ普通ありえないでしょ、レッドカーペットで。でしたそれで終わっていくさ。普段が海パンだからなんか。そうですね。確かに。そうなんです。皆さんの前にはご覧のように数々の障害が待ち構えております。これからこれらをすべてクリアしてたくさんのマスコミの皆さんがあちらに待っていらっしゃいますけれども、はい、そちらの方までゴールまでたどり着いていただこうと思っております。サバイバルレッドカーペットですから、はい、途中で諦めずに、そして誰よりも早く、はい、ゴールして生き延びていただきたいと、はい、まさにこのメイズランナー2と全く同じシチュエーションということで。なるほどね、小野さん、そういうことね、たどり着く自信ありますか、ゴールまで行きますか。いやどうなる、でもこの2人は結構運動がすごいからちょっと大丈夫かなって気持ちはあります。はい、トップでゴールできる小島さん自信ありますか。もちろんあります。やっぱり体育会系の芸人でやってますから、うん、負けるわけにはいけませんよ、ね、でもまあ身体能力で言ったら篠原さんどう考えても有利なわけですけども、どうでしょう。まあ自分も負けませんよ。だってトータスですよ。何でも失笑。いや今なんて言ってか本当に聞こえなかった。トータス、トータス、トータスする、トータスする、トータスするね。あ、びっくりした今。トータスとそのトータスをねかけてるんですよ。ちょっと今分かりづらかった。巻きが入った。そうですそうですね。